クレマチス、たくさん花咲かせております。つぼみの状態、少し開き始めました。さらに開き、でここまで開きました。でこの状態です。目いっぱい開きました。終わりかけです。大変綺麗です。こちらもたくさんつぼみを持っております。もう数日で開くと思います。エビネランです。こちらはシランです。